皆さんこんばんは。人間パワースポットアキラのスピリチュアルトークの時間になりました。そして今日はですね、ゲストに椎名さんに来ていただきました。よろしくお願いします。椎名さんといえばですね、僕のライブの方に来ていただきまして、この間お経をね、あげていただいたりとかしたんですが、めちゃくちゃ好評でございまして、ありがとうございます。今日も読んでいただきたいと思いますので、皆さんのこの運気が上がるですね、ものを読んでいただきますので、楽しみにしていただきたいと思うんですが、その前にですね、椎名さんというのはどんなことを今やってるか、ちょっと簡単に説明してもらっていいですか？はい、私はスピリチュアルカウンセラー、軌道修正ヒーラーと言ってまして、アキラさんと同じなんです。こういうね、やっぱりチャネリングしてメッセージを伝えたりとかっていうことですよね。守護霊さんの通訳をしています。そこにこの、祝詞とかお経を読むっていうのを取り入れてらっしゃるわけなんですけど、こういうのにこう出会ったというか、最初始めたのはどんな感じだったんですか？最初始めたのは師匠に勧められて、それはその自分がスピリチュアルの勉強した人がやってたってことなんですね。おー、なるほど。で、私の声が神様の声の倍音になるから、お経を読むのにすごい適してると。そういう声があるんだ。なるほどなるほど。バイブレーションが。で、もちろん鑑定でここをこうした方がいいですよ、ああした方がいいですよって言うんですけど、お経のこの周波数でちょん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 って直していく、その人のちょっとずれてるものを直していくっていうことをします。をやるんだ。それはエネルギーとしてそういうことができてるってことですか？そうです。それは例えばこうお経を読むじゃないですか。その時にその自分のちょっと念みたいなのを飛ばしてるの？それともそのお経を読むことでいいの？それともそのお経を読みながらこう自分が想像してこうなるとか考えてるの？何にも考えてなくて。何も考えてない。私はね、ただの道具になります。おお、なるほど。なので宇宙のその守護霊さんというか神様の声をこうやってただ通してるだけ。じゃあ本当に読んでるだけなんだ。ただ読んでるだけ。なるほど。でも読むのにここ気をつけた方がいいとか、ここにやっぱり気合が入るとか、ここにエネルギーがあるとか、そういうのあるわけですよね。全部それを宇宙任せ。そうなんだ。すごいね。お経とかってもうそれができてるってことですよね。音の中に。もうそう、音と言葉、大事な言葉だから。面白い。なので音程もその時変わるの、ピッチが。その時々に。そう、時々によって変わるし、速さも変わる。へえ。じゃあ本当宇宙任せなんだ。全部宇宙任せ。で、どのお経をその人に読むかも大抵は宇宙任せ。そうなんだ。だから次これって言われたら入って言って、私は本当ただの道具になる。いや面白いですね。僕のねチャンネル見てくださってる方にはやっぱりこういう祝詞とかね、いろんなところであげたりとか、自分で家であげたりしてる人がいると思うんですが、今年はですね、その虎じゃない辰年でですね、やっぱりこのわーという運気が上がるこのエネルギーで、まだ今年始まったところでね、もう2月になってますけども、皆さんと僕のエネルギー、椎名さんも含めてですね、わーっとこう上昇していく、そんなお経を今日読んでいただけるということで、今日は何を読んでいただけるでしょうか？龍神祝詞です。やったー！これね、ちょっとね、お話を聞いてたんですけども、やっぱり祝詞っていうのはそれだけエネルギーの強いものなので、これは例えば一般な人がちょっと今日読んどこうとかってやったらいいものと、ちょっとこれは気をつけた方がいいっていうものがあるそうなんですけども、龍神祝詞は大丈夫ですか？大丈夫です。例えば般若心経も。般若心経は万能だから。どういうのを気をつけた方がいいですかね？結構厳しめの強いもの、もう浄化の強いものとかは、陰陽師系とかは、なるほど。そういうのをやられるときは気をつけるなり、よく知ってる人に教えてもらったり、学んでからやるということですね。やった方がいいですね。いきなりその周波数に自分を合わせると、ちょっと湯あたりみたいになっちゃう。なるほど。自分が負けちゃったりするということでね、気をつけていただきたいと思います。はい、ではちょっと龍神祝詞読んでいただいてよろしいですか？皆さんの運気が今年どんどん上がっていきますように、よろしくお願いいたします。ではいきますね。龍神祝詞高間が原に増しまして天と地に見働きを表したもう竜王は
大宇宙根源の御親の御使いにして一切を生み一切を育て、よろずの者をご支配あらせたも王人なれば、ひふみよいむなやことの徳さの見たからおのが姿と返事たまいて、自在自由に天界近い人界を治めたも、竜王人なる弟み敬いて、誠の胸一筋に見つかえ申すことのよしを受け引きたまいて、愚かなる心の数々を戒めたまいて、一切主情の罪汚れの衣を脱ぎさらしめたまいて、よろずの者の病をも立ちどころに払い清めたまいよろず世界も、御親のもとに納めせしめたまえと、恋願い立てまつることのよしをきこ示して、胸の内に念じ申す大願を成就なさしめたまえと、かしこみかしこみ申す。ありがとうございます。ありがとうございますね。これ皆さんの運気が上がるために今送ってもらいました。興味ある方は何回もここを見ていただいてですね、自分のエネルギーが上がる感じ、エネルギーをこう受けて感じていただきたいなと思うわけでございますが、ありがとうございます。龍神様ってね、龍神のりとって願望実現もしてくれるんですよ。なるほど、背中を押してくれる感じだね。なので、正しい願望実現、正しい願望だったらちゃんと背中を押してくれるし、正しいっていうのは自分が行くべき道っていう感じですかね。なるほど。横島じゃなくて、エゴじゃなくてね。はい。ということで、それを考えながらこう聞いていただけるとさらにいいことですが、でもすごくエネルギーをわーっと感じた。読み始めるとこう来るよね。わーっとね。エネルギーが。だから私じゃなくなるからですよね。椎名さんはこの普段日常生活でどんな時にあげてるの？私ね、基本は最後に浄化したい時、夜。浄化なんだ。なるほどなるほど。そう。寝る前。そう、寝る前とか。あと一日ちょっと疲れちゃった時とかも。それはたくさんあるじゃないですか。これを読んで。その時その時。その時で変わるけど、暗記してるのはなんだっけ、マントラとかが多いから短いマントラを唱えたり、そういうのいいことですね。不動明王様とか、ノーマクサンマンダーバーガーなんでいいんだ。いいですね。なんか今それ聞いただけでこれね面白かったのが神社に行ってこういつも行く神社だったんですよ。で拝もうと思ったら鳥がすごくてうわーって後ろで鳥が鳴いてたのね。で誰もいなかったから払いたまえってあるじゃないですか。あれをね急にねいつもやらないけど読みたくなったの。で払いって言った瞬間にドワーって鳥が飛んでいって拝み終わったらね鳥が全然いなくなってすごいな。でもこれって合図じゃない？鳥って羽ばたくだからさ。なるほど。嬉しい。ここから羽ばたいちゃう。椎名さんはこういうの教えたりもしてるんですか？はい、教えてます。はい、ということで椎名さんのもしねそういうのとか興味あったり、あとネイルとかもやられてますけどもお話聞きたいとかっていう人はですねぜひ概要欄の方を見ていただきたいと思います。はい、ということで今日はありがとうございました。これが椎名さんやっていきたいこととかなんかあるの？YouTube もねやってらっしゃるので皆さんぜひ見ていただきたいと思いますし、こうやってゲストを呼んだりですね、リーディング僕も実質は椎名さんの方の番組の放送でですね、僕がリーディングしていただいたり、僕が椎名さんをリーディングしたりという番組もやってますので、そちらの方ぜひ見ていただきたいと思います。見てください。はい、ということで今日はありがとうございました。じゃあ最後にちょっと一緒にやっていただきたいと思います。はい、みんなの幸せを祈ってミラクルラブということで今日のゲストは椎名さんでした。ありがとうございました。